こんにちは。ゴルフスイングコンサルタントの吉田博一郎です。今回はバンカーショットのエクスプロージョンをマスターする方法をご紹介したいと思います。バンカーショットではこのバウンスを使って爆発させるエクスプロージョンショットが必要になってくるんですけれども、このエクスプロージョンを打ってくださいと言われてもなかなかできないという方が多いと思います。実際にエクスプロージョンを打とうとしたとき、まずフェースを開きましょうという話があります。このように目標の右を向くような形で構えて、そしてヘッドを砂の下に潜らせて打つということを行いましょうというふうに、まあ、レッスンでよく聞くと思うんですけれども、実際にできない方かなり多いです。開いてこのように構えて実際に打つとどうなるかというと、下を潜ってしまってボールが飛ばないとか、そのまま打ってしまってトップしてしまうといった事例がかなりあります。ですからフェースを開いてバウンスを使おうと思ってもなかなかうまくいかない、トップしてしまったりダフってしまったり全然うまくいかない、どうやって打ったらいいんだろうと思われている方多いんじゃないかと思います。このようにフェースを開いてしっかり砂を打っているにもかかわらずうまくいかない、そのような方に足りていないことがあるんですね。それはこのクラブの使い方なんです。クラブをこのまま最初のアドレスした形のまま打とうとすると下へ潜ってしまったりトップしてしまったということなんですね。これは上から打ち込もうとしてアウトサイドイン軌道でバンと打てばいいと思ってしまうとそのような状況になってしまいます。うまくいかないエクスプロージョンを再現してみますけれども、まずフェースを開いて構えて、そして上からドーンという感じですね。上から打ち込んでいくということになるんですけれども、まずは小さい振りで行ってみます。グリップエンドがこのように目標方向にまっすぐ行ってしまう、手首の角度が変わらない打ち方です。こういう形で上には上がるんですけれども全然ボールが飛ばない、このような勢いのない球になってしまうということなんですね。これうまくダフれたからいいんですけれども、上から打ってボールに対してコンタクトしてしまうと刃から当たりますね。ですからトップが出やすいということになるわけです。実際このバウンスを使うためにはクラブヘッドが走る必要があるんです。ですからこのままの手首が固まったままの形でドンと打ち込んでしまうとこのバウンスというのはあまり働かないんです。ではどうすればいいかというと、グリップエンドがこのように方向転換する、このような動きをすることで実際にこのバウンスが滑る。これがそのまま手首が固まったままだとこのようにあまり滑らないですね。少ししか滑らない。方向転換すればこのようにスーッと滑っていきます。この違いになるわけなんです。ですから今まで一生懸命開いて上からドーンと打ってた方は、上から打ち込めば打ち込むほど下に潜ってしまう、もしくはそれを嫌がって今度はトップしてしまうという悪循環になってしまいます。ですから今度からはグリップエンドを支点としたこのような方向転換ですね、グリップエンドの向きを変えてあげる、ダウンスイングでは目標方向、そしてインパクトでは自分の体、そして次は目標と反対方向にグリップエンドが向くようにしてあげるということです。でこの動きは何か手首をこねているように感じるんですけれども、グリップエンドを意識してください。手先だけでこのようにこねるんではなくて、グリップエンドの方向転換によって手首が動かされる、そのようなイメージを持つことで急激に手首を使ったりヘッドをターンさせたりということにつながりません。グリップエンドをしっかりと方向転換することでヘッドを走らせるということ、これを気をつけていただきたいと思います。では実際にこのグリップエンドの方向転換を意識した練習方法をご紹介したいと思います。
実際にバンカーで練習できる環境があれば最高なんですけれども、フェアグラウンドであったり土のエリアがあれば練習していただきたい練習方法です。まずフェースを開いて通常のバンカーショットと同じように構えます。そして振り幅は腰から腰までですね、腰から腰まで振るようにします。その時にグリップエンドの向きをしっかり意識してください。ダウンスイング、そしてインパクト、フォロースルーでこのグリップエンドがどこを向いているのかチェックします。特にフォロースルーでこのように目標と反対方向を向くようにしてあげるということ、これを気をつけてください。それで小さい振りですね、このようなハーフスイング、腰から下の振りで実際に打ちます。バンカーショットのエクスプロージョンショットはとにかく上から打ち込んでくださいという話を聞いたことあると思うんですけれども、ただ上から打ち込むだけではボールは出ていかないんですね。バウンスをうまく使う、そのためにグリップエンドをうまく使う、方向転換させてあげる、そしてヘッドを滑らせる、バウンスを滑らせるということが非常に重要になってきます。むしろ上からただただ打ち込むというふうにすると手元が出てしまう、トップも出やすい打ち方になってしまうので、その点気をつけていただきたいと思います。